こんにちは、マッツーです。今回はこちらレノボの ThinkPad X1 Fold 16、あとはこちらのね、ASUS ZenBook Duo UX8406MA、 まあこのようなね、例えばフォルダブル画面折りたたみのパソコンと、2画面の、ノートパソコン、これをですね、たまたま、本当にたまたまなんですけど、同じタイミングでお借りする機会を、今回得ることができました。それぞれのレビューは、それぞれの動画、それぞれの記事、上げておりますので、そちらをご覧いただければと思うんですけれども、今の時点で、この画面折りたたみのパソコンと、2画面のパソコンって、どっちを選べばいいのかって、まあ、どういう違いがあるのかな、ちょっと気になっている方も多いかと思うんですよね。この2つのパソコンですね、同じように1週間程度使ってみておりますので、どういうふうに選べばいいのかなっていうところをね、ちょっと見ていただければなというふうに思います。今回はね、この2つを、それぞれ使って感じたメリット、デメリットというところで、この2つをサンプルにですね、フォルダブルと2画面のパソコンを使って感じた比較をお届けしていきたいというふうに思います。では行ってみましょう。というわけで今回はこちらフォルダブルのパソコンとこちら2画面のパソコンをね、こう比較して、どっちの方が選びやすいのかなと、使い勝手どうかなっていうところのね、メリットデメリットを現時点でまとめていきたいなというふうに思います。フォルダブルの方は今回ね、これお借りしてるのが ThinkPad X1 Fold 16でございます。ThinkPad X1 Fold 16の他に、フォルダブルはですね、ASUS の ZenBook 17 Fold OLED。こちらね、去年の1月、2023年の1月にレビュー公開しておりますので、そちらも気になる方はご覧いただければと思います。その他にですね、2024年の1月頃からですね、HP でもフォルダブルのパソコン発表発売されていると思いますので、はい、そちらも一応選択肢に入るという形ですね。一方、こちらの2画面のパソコンに関しては、現在ですと、はい、今お借りしているのが ASUS の ZenBook Duo UX8406MA になります。その他にレノボの YogaBook 9i Gen 8があります。あと Gen 9 も CES で発表されているんですが、今のところまだ日本では投入されてないと思いますので、物は同じです。中のチップセットとかちょっと変わってるとかあるんですが、構造はほとんど同じという形になっております。今回は2画面の方は、私はこの ZenBook Duo2024年版のね、これを初めて触ったという感じですかね。それ以外にも ASUS はですね、こういうやつも一応発売されてるんですが、こういうやつと、今回のね、ZenBook Duo では2019年ぐらいが発売されているんですが、こういうやつと今回の新しいフル画面、下がフル画面のやつだと、だいぶ使い勝手が異なります。なので、今回は、新しい ZenBook Duo のような、フル画面が2画面っていうような形態の、パソコンで、比較をしていきたいなというふうに思っております。まずは画面です。やっぱり、フォルダブルは、1画面で大きく見ることができる。例えば、こういうふうにね。はい。1画面で大きく見ることができて、で、あと、こういうふうにね。はい。スクロールとかも、できるというのは、便利ですね。1画面で楽しめるっていうこともできるし、こういう風にね、2画面でも使えるっていうのは結構便利かなと思います。ZenBook Duo の方はですね、こういう2画面の場合は、まあ一応1画面でもね、問題なく、下に1画面とか、ね、あとは上に1画面っていうこともできますし、まあ、これをプッてこう、大きくしてね、はい、全体を一応1画面として使うこともできます。ただですね、まあちょっとここに、真ん中にね、どうしてもベゼルが挟まれてしまうので、まあ、そこの使い勝手の差は若干あるかもしれません。ただですね、結構この縦長のコンテンツとかだと、まあ、比較的そんなにこのベゼルが不自由な感じはしないです。うん。まあ、ちょっと切れちゃうけどね。っていう感じがします。まあ、どっちでもいいかなって感じがします。まあ、こういう風に2画面で使うということもできます。で、1画面のフォルダブルのメリットといえば、例えば、このね、例えばこういう風にちょっと使ってる時に、どれぐらいの比率でどれぐらいの方が使いやすいかって物によって変わるじゃないですか。っていう時にこういう風に自在に操れるっていうのはフォルダブルのメリットではあります。こういう風にグーってこう、ブラウザの方ちっちゃくすることもできるし、下側をちっちゃくするというようなこともできるわけです。こういう風なことができるのは、まあフォルダブルのかなりのメリットかなという風に思います。2画面のパソコンの方は、やっぱりどうしてもね、一つ一つっていうのがスタンダードにはなるので、そういう意味では調節はしにくいという感じです。
片方14インチなんですよね。14インチのディスプレイが2画面なので、こっちより大きいんですよね。はい、合計で 19.8 インチ相当のディスプレイになっています。 ThinkPad X1 フォールドは 16.3 インチですね。で、ZenBook フォールドでも17インチ、多分17インチぐらいまでが多分マックス、16インチから17インチぐらいっていうのが、まあ大体フォルダブルの限界値ぐらいの、今のところの限界値ぐらいなのかなと思います。それよりも一応大きい画面で操作ができるし、例えば真ん中でね、例えばこういう風に分けて、こういう風に上で2つに分けるで、下は1つみたいな、そういう風な画面割りもできるっていうのは、まあ一つのこの ZenBook Duo とかね、こういうあの2画面 PC のメリットにもなるのかなという風に思います。画面割りに関しては2画面での柔軟さっていうのはフォルダブルのがあるんだけど、もうちょっと細かく、画面どこにどれを配置して使いやすくするっていうのがしやすいのは ZenBook Duo とか、こういう2画面 PC のメリットなのかなという感じはしますね。一応ですね、この向きで使う分には画面比率とかはそこまで差はないかなと思います。一応 ThinkPad X1 フォールドはあの3対4なんですよ。3対4なので、分割で使う場合は3対2になります。3対2ということは15対10なんですよね。で、こいつ ZenBook Duo は16対10なので、15対10と16対10なので、そんなに画面比率、まあ、ちょこっと違うけど、まあ、そんな変わらないかなって、使い勝手的にはそこまで変わらないかなという、感じもします。1画面で3対4っていう形になっているので、なんかこう、ディスプレイに出力して、例えば画面複製だったり、HDMI で画面複製だったり、画面拡張として、使ったりするとき、例えばパワーポイントとかね、そういうときに、まあ若干こう、例えば発表したツールを上に載せながら、下で他のサイトとかね、例えば配信だったら配信のアナリティクスを見るみたいな感じの使い方をするときに、ちょっとめんどくさい差は若干あるなっていう感じがします。こっちは純粋に2画面なので、こっちもフル表示で発表者ツールで、こっち側は配信のステータスとかね、なんか他の仕事作業とか、そういうこともできたりする。なので純粋にマルチタスクをするんであれば、なんかこう2画面の方が Windows の仕様的にも使いやすいような感じはします。っていう感じはありますね。はい、そしてですね、ノートパソコンモード、こっちは別にノートパソコンモードとかそういう名前をつけてるわけではないと思うんですが、こういう風にキーボードを磁石でくっつけて、ノートパソコンモードにすると、ZenBook Duo もノートパソコンという風に押してますが、こういう風なモードで使うこともできます。かなり便利です。で、特に ZenBook Duo の場合はこのまま閉じて持ち歩けるっていうのが、これで持ち歩けるんですよね。で持ち歩いた先でパカッて開いて使うとかっていうのができるのはかなり便利です。特に ZenBook Duo の場合はね、閉じて、このまま持ち歩けるし、開いてこのまま開けば普通にノートパソコンとして開いて普通に使えるっていうのは、これでもうそのままノートパソコンとして成立して使えるっていうのが、まあ、手間も省けるし、効率的だなという意味では結構便利だなというふうには思いますね。これはどちらかというと、フォルダブルと2画面ってよりは、メーカーの考え方の差なのかなとは思うんですが、レノボの場合は、キーボードが、これ、一応取り外して、キーボード取り外して畳むっていう形になってるんですね。で、これは別に X1 フォールドだけじゃなくて、レノボの2画面のヨガブック 9i も Gen8 と Gen9 ともに、同じく、ここの、間に挟むんじゃなくて、この間に挟むまま閉じるんじゃなくて、一応取り外してから、キーボード取り外してから閉じるっていうスタイルになっています。多分、レノボの場合は、こう閉じた時に、このスリムになる。閉じた時にスリムに持ち歩けるっていうのを多分重視してるのかなという感じがします。ちょっと、会社の声聞いてないんでわかんないんですが、そういう感じが、したりはします。使いやすさはあります。まあ、メーカーという意味では、ASUS のこの ZenBook Duo のキーボードの方が、キーボードの完成度は高いんですけど、ZenBook 17 Fold OLED のキーボードはそんなに良くなかったので、だからすごい挽回して、今年すごい頑張って出してくれたなっていう感じがすごくするんですが、まあ、キーボードの作り込みの差だったり、そういう差は、まあ、少しメーカーごとに
差はあったりするのかなと思います。まあ、こういうふうにラップトップモードとして使えるのは、このフォルダブルでも2画面 PC でも同じように使えるというのが、まあ、便利かなと思います。続きまして持ち運びの点なんですが、畳んだりとかするとよくわかるんですが、で畳んだりするとこんな感じで、厚さはシンクパッド X1 フォールドの方が厚めに見えますよね。実際持ってみると厚さもシンクパッド X1 フォールドの方が厚いですし、ちょっと重みを感じます。だって大きさで言ってもですね、フォルダブルのがちょっとちっちゃめなんですよね。画面もちっちゃいのでね、ちっちゃめにはなってるんですが、案外こっちのが重いんですよ。こっち2キロ弱ある、 1.9 キロぐらいですね。こっちは 1.65 キロなので、なんか持ち運び考えると、まあ、こっちのがちょっと大きいんだけど、こっちのが軽いから比較的持ち運びやすいなって感じはあります。ただこれもちっちゃいので、まあ、バッグとかにはかさばりにくいかなという感じがします。なんかやっぱりこっちシンクパッド X1 フォールドは一度こう持ってみると、あ、重いなっていうのがね、箱から取り出した時も結構重いなっていう感じしたので、なんかそこが不思議な感覚ではありましたね。ZenBook 17 フォールドウォレットとかでも、厚さはやっぱ感じましたし、ちょっと重いなって感じはしたので、多分他のパソコンでもそう変わらないかなという、感じがします。そしてスペックです。リリースタイミングとかにもかなりよるので、一概にちょっとタイミングずれてるの比較しにくいところではあるんですが、ThinkPad X1 フォールドの方は、第12世代の、これはね、Core i7 の 1260U が搭載されています。ちょっと構造上の兼ね合いもあると思うんですが、まあ、基本的にはファンレスなんですよね。ファンレスなのでかなり省電力で熱を持ちにくいものを乗せないといけないというところもあって、この U 型版を乗せざるを得ないというところが、強かったりするのかなという感じがします。一方、ZenBook Duo は最新の Core Ultra 9 1855H が搭載されています。フォルダブルは、ZenBook Duo に関してはサイドにもですね、これ通気口がありますし、後ろ側にもね、この給排気、はい、そこの側面と後ろ側にも給排気、こっちがこっちで給気でこっちで排気されてるんですが、構造になっています。というところで、エイズのね、強みでもある冷却性能とかもこだわられているので、ハイパフォーマンスを買うっていう場合には、こう2画面とかの方が、近似とかのね、パソコンの構造的なところも含めて、まあ有利になってはくるのかなという感じではあります。ちょっと今回外付けの GPU とか試してないんですが、外付けの GPU とか使ってみると案外こう快適に使えたりとかね、する可能性もある。これはもう両者言えるんですが、そういうところがあるので、拡張によってちょっと快適になるとかね、そういう場合もあり得るかなという感じもあるので、まあその、買う場合にはそういうあたりもね、ちょっと視野に入れてみていただければな、というふうに思います。チップセットで言うとですね、まあ、今回両方ともインテルの、プロセッサー、でもこっちは Core i、こっちは Core Ultra の最新世代になっていますが、例えば、個人的に結構期待してるのが、スナップドラゴン X エリートですね。去年2023年の10月のスナップドラゴンサミットでも発表されました、パソコンの新しい、まあ、アーム準拠のね、プロセッサー、まあ、だから、アップルで言うと M1、M2、M3 みたいな、省電力でしかもパワフルな、モバイルにも適したプロセッサーが、2020年の夏からね、クアルコムで、提供されるという形になります。で、そういうのが出てくると、こういうフォルダブルとか、ね、もちろん、もともとこれファンレスなので、そういうところでも、例えば、ね、そういうアーム準拠のプロセッサー、結構ハイパワーなプロセッサーなので、そういうのを使って、かなり使える可能性も出てくるのかな。で、こいつだって ZenBook Duo だけど薄くなって、さらにハイパフォーマンスでね、使える可能性があるのかなという感じもします。夏以降に新しく発売されるパソコンで、ガラッと勢力図変わる可能性もあるかなという感じもするので、要チェックしておきたいところだなという感じはします。まあ、現時点では2画面でファンもついているこっちの ZenBook Duo みたいな2画面 PC の方がスペック的にも使いやすく強化されてるのかなっていう感じです。レノボのヨガブック 9i Gen 9とか出たら、まあそれも同じぐらいのスペック、まああっちは Core Ultra 7だと思うんですが、同じぐらい使い勝手は良くなるかなと思うので、まあやっぱり今のところは2画面 PC の方が優位かなという感じはします。そして価格です。フォルダブルの16インチから17インチぐらいのパソコンの中では、比較的安い方だと思うんですよ。最安57、8万円ぐらいなので、まだ安い方なんですよね。で、ここからも、スペックを上げると、まあ70万円ぐらいになりますよね。で、Asus の ZenBook 70 Fold OLED も、
6、70万円台。HP もそれぐらいの価格なので、だいたい同じぐらい6、70万円ぐらいの価格なんです。このフォルダブルっていう構造からすると、まあ、ある程度価格が上がってしまうのはしょうがないんですが、そんなにお金出しても、でも、第12世代かっていう、ちょっと迷いはありますよね。そういう感じがします。去年12月にね、購入しようか迷った時も、でも最後は CPU がどうかなと思って、ちょっと我慢してしまった、ところがあるんです。で、一方、2画面のパソコンもですね、全部クリオが349,800円。海外発表時のアメリカでの価格が1699ドルだったので、そこから比べると若干高いというか、まあこれオフィスが入ってたりとかね、そういうところもあるんで、そういう高さもあるとは思うんですが、まあちょっとアメリカ版が頑張りすぎたところあるかもしれないんですけれども、レノボのヨガブック 9i Gen 8も38万8000円でメーカーで売っているというところなので、まあそういうぐらいがこういうのが買いやすい買いやすいんですけど、まあやっぱりそれぐらいの価格ですね。だからフォルダブルよりは買いやすいんだけど、まあ、ちょっと高いかなっていうか、ただまだ、中のスペックがね、結構頑張ってくれてるので、これぐらいなら手を出しやすいなという価格に収まってるかなという感じがします。あの実際ね、あのオフィスとかでも、外で使ってみたりしたんですけれども、やっぱりね、この2画面で使えるっていう経験は結構すごいので、これはね、ちょっと価値あるなという感じはしますね。多分モバイルディスプレイとつないで 2画面というのとだいぶ使い勝手変わりますね。こういうこともできたりもしますしね。ジェスチャー操作とかも含めて、まあこういうふうにいろいろな操作ができるという、なんかカスタマイズ性とかも結構いいので、まあそういう意味ではなんかすごい、こいつ使いやすいなっていう感じがして、うん。いずれ数年後とかにもしかすると折りたたみの方が技術革新で、まあちょっと薄くなったりとか、まああとは例えばスナップドラゴン X エリートとかでの搭載で、ちょっとこう熱も改善されたりとかして、まあ、あとスペックも改善されたりとかして、いずれまたその2画面っていうのがまたなくなってね、うん、こっちの折りたたみの方にシフトする可能性もあります。だってスマホもそうですからね。出たての時はね、あの2画面のスマホっていうのはありましたけれども、ね、アローズのスマホだったり、LG のスマホだったり、2画面のありましたけれども、今はもう2画面じゃなくて折りたたみなんですよね。折りたたみの方が多分総合的な満足度は高くなるはずなんですよ。同じスペックで並べて同じようなハードだとかだったらだと思うので、いずれ折りたたみに行くかもしれないんですけど、今のところはもう2画面のこういう携帯の方が使いやすいかなという感じが個人的なし、はい。というわけでね、今回はレノボのシンクパッド X1 フォールド16、あとは全部クリオ UX8406MA、この2つをね、同時にお借りする機会をまたまあ得ることができたので、まあフォルダブルと2画面パソコンで、まあどっちの方がまあ現時点ではあの使いやすいかっていうところをね、まああのいろいろな項目に分けて、ご紹介しました。全体的な満足度は2画面の方が高いなと思います。まあこれはもう、あの、多分ね、個人的には価格とスペックと機能のバランスを考えると、今のところは2画面ね、全部クリオみたいな2画面の方が使いやすいな。まあ多分全部クリオとヨガブック9、Gen 8とか Gen 9とも、ちょっとこう、使い勝手違うとは思うんですけれども、まあ、とりあえずこの2つを触り比べたりとか、またこいつと、まあその前の全部セブンティフォルドレッドとかも含めて触り比べると、まあこれが多分一番使いやすいかなという感じは今のところしています。ただこれからのね、あの技術の進化というところで考えると、もしかすると、まあ最終的にはこっちに行くかとは思うんですけど、どういう風に進化していくかっていうところをね、見るのも楽しいところなのかなという感じがします。取り急ぎ買うっていうんであれば、まあどっちがいいのかなっていうところもね、含めて、ちょっと見てみていただければと思います。いや、ヨガブック9i もちょっと気にはなるんですけどね。今のところちょっとまだ触れてないので、またね、触れたらその時にレビューもしていきたいなというふうに思います。この動画参考に当たった方はチャンネル登録、高評価、ぜひよろしくお願いいたします。その他にも私もいろいろなね、パソコンだったり、スマホもいろいろレビューしておりますのでね、ぜひチャンネル登録、高評価、ぜひよろしくお願いいたします。Galaxy Z Fold 5とかね、こういうのもレビューしておりますので、はい、ぜひね、チェックしてみていただければなというふうに思います。というわけで、マッツでございました。また次回お会いしましょう。さようなら、バイバイ。ありがとうございました。